竣工式は県や浪江町、それに漁協の関係者が出席して行われました。受戸漁港は東日本大震災による地震や津波で岸壁や堤防が崩れるなど大きな被害を受け、さらに原発事故の影響で立ち入り制限が続くなど復旧に時間がかかったということです。これが一つの励みになってね、ますますいい漁ができるんじゃないかなと喜んでおります。請戸漁港の復旧完了で被災した県内の沿岸部の漁港10カ所すべてが復旧しました。